医学×バイオのテーマはウイルスです。要素、機能、属性、システム的に構造的に3つの側面で捉えると、情報を立体的に全体の情報をざっくり捉えるっていうらしさに。はい、皆さんウイルスについてだいぶ詳しくなったことと思います。この後ですね、皆さんには、メディットウイルスバトルというカードゲームに挑戦してもらいたいと思います。で、そのためにちょっとですね、今度はウイルスに対抗する、私たちの体の免疫の仕組みについて説明をしたいと思います。実は免疫の仕組みってとっても難しい分野で、医学部の学生も苦手だなと思っている人が少なくありません。専門的にやろうと思うとかなり難しくなってしまうので、ここでは免疫のざっくりとした特徴を捉えるということでとどめたいと思います。免疫の仕組みを知っていると、病気のことがだいぶ理解が深まりますので、病気の捉え方とか、このあとウイルス感染症が流行った時に自分の体の中でどんなことが起きているのかっていうことも分かるようになるかなと思います。突然ですが、自分って何でしょうか？なぜ私はあなたじゃなくて、そしてあの人でもなくて私なのでしょうか？細胞レベルの話をちょっと考えたいと思います。人間の体の中には最近の研究でだいたい37兆個ぐらいの細胞があるというふうに言われています。で、それらは常にターンオーバーを繰り返してるんですね。例えば私たちのこの皮膚の細胞はだいたい4週間から6週間ぐらいで、剥がれては生まれて、剥がれては生まれてっていうターンオーバーを繰り返しています。大腸の粘膜なんかは数日で剥がれ落ちています。そうなると1ヶ月前の私っていうのは細胞レベルでは全くの別人になってるわけです。とは言っても私は1ヶ月経っても私のままです。そして細胞一つ一つもそんなに生まれたり死んだりしているのにもかかわらず、私小倉加奈子の細胞だっていうことを一つ一つの細胞が知っているわけです。なぜそんなことがあるのでしょうか？なぜ私は私でいられるのでしょうか？この問いを考える上で大切なのが細胞膜です。細胞膜というのは細胞と細胞を区切る膜のことです。細胞の膜の内側が自己、外側が自分じゃないもの、非自己というふうになります。それってなんだ、当たり前じゃないかっていうふうに思う方がいるかもしれませんが、細胞が細胞膜によって区切られている、一つ一つ独立しているということが、細胞が自分を認識する上でとても大事な形なわけです。どこで区切るかという境界設定の問題というのは免疫の仕組みを考える上でとても大切なポイントです。また免疫の仕組みだけではなく、例えば社会だとか宇宙だとか、そういった仕組みを考える上でも区切り方というのはとても大事です。どこで区切って内側を何にして外側を何とするかっていうことが、とても大事になってくるんですね。冒頭のガイダンスでもお話ししましたが、編集というのは、頭にインしてきた情報をアウトする、その間のプロセスを考えるというのが編集という説明をしました。インとアウトが出てくるということは、そもそも何か情報が区切られていないと内側と外側ができないわけですから、そこにインするものとアウトするものという情報の区別もできないわけです。やはり区切り方ということは情報を編集をしていく上でとても大切なポイントになってきます。私たちが生きていく上では必ずですね、自分じゃないものと接していく必要があります。まあ、なんといっても食べ物の摂取っていうのは非自己との接触の大きな機会になります。皆さん、非自己を摂取しているっていうの自覚はありますかね？食べ物を取って、それを私たちはエネルギーにしたり、そして体の一部にしたりしているわけです。つまり自分、自己というのは非自己との接触によって成長していくとも言えます。食べ物だけではなく、病原体にも我々は触れることで免疫機能をどんどん強化していったりしているわけです。
細胞レベルから離れて、皆さんの例えば学校生活とか日常生活でも同じことが言えると思います。例えばですね、仲の良い友達と、お話をしている時はなんとなくこう自分のテリトリーという感じのこう親近感がありますよね。でそこになんか担任の先生がひょっこり入ってきたりとか、いつも一緒にいない友達が入ってきたりすると、なんかすごく異質なものが入ってきたという気がします。なんとなくまあ非自己的なものが入ってきたという気がするんじゃないでしょうか。そういった時に、どうやって自分がそういった非自己めいているものに対応するかっていうことは常に試されていると思います。それから先ほど区切り方によって内と外側、自己と非自己が変わるというお話もしましたけれども、例えば運動会とかですと、クラス対抗のいろんな競技があるわけです。そうすると自分が A 組だったらB 組はなんか非自己っていう感じがしませんかね。なんかこう対抗したくなると。でももしそれが学校対抗とかになってくると、学校のみんな、今度はクラスも関係なく同じ学校のメンバーは、自己っぽくなると、違う学校が非自己っぽくなる。そんな感じでその境界の区切り方によって内と外、自己と非自己っていうものが変わってくるというふうに言えます。細胞レベルでも社会レベルでもそういった区切り方によって自己と非自己が変わったりということは同じかなというふうに思います。皆さんはどう考えますか？それではいよいよ免疫の仕組みについて解説していきたいと思います。ぜひメモを取りながら聞いてもらえばと思います。というのはこの後でですね、ウイルスバトルのゲームに入る前に、ウイルスの時と同じように免疫の仕組みについても要素機能属性であるとか免疫っぽいものみたいな形で少しまとめてもらおうと思っています。まとめるということをちょっと頭の片隅に置いて聞いてもらえたらなと思います。それではおしゃべり病理医の免疫劇場始まり始まりということでいきたいと思います。まず、免疫細胞たちが働く前にそもそも私たちの人体には鉄壁のバリアがあります。なんといっても私たちの体全身を覆っている皮膚、この皮膚は、物理的なバリアとして働いています。こうやって何層もの細胞が重なり合って皮膚は作られていますので、大きな傷がつかない限りはウイルスはここを貫通して、体の奥底に、侵入することはできません。またもし、口の中に入って、喉の細胞に到達した場合もですね、この気管支の表面の細胞にはですね、小さな毛がいっぱい生えていたりとか、抗体を含む、粘液がたくさん産生されています。こういったものがバリアとなってウイルスはなかなか侵入することができないわけです。物理的あるいは化学的なバリアが私たちの体を守っています。さあ、その鉄壁のバリアが破られたらどうなるかというと、そこに待ち構えている子たち、自然免疫を担当している細胞たちなんですけれども、大きく3つあります。マクロファージ、樹状細胞、ナチュラルキラー細胞という細胞たちです。このマクロファージは体色細胞、大食い細胞という名前がついていますけれども、ウイルスですとかウイルスにやられた細胞をパクパクと食べてお掃除をする細胞です。このナチュラルキラー細胞というのはこの感染した細胞ごと攻撃する細胞です。これはまた後で説明をします。そしてこの樹状細胞、こう木の幹みたいにこう足がすごく長いので樹状細胞っていう名前がついていますけれども、この樹状細胞がなかなか素敵な働きをしています。樹状細胞は私に似てとってもおしゃべりな細胞なんですね。で、樹状細胞はですね、ウイルスに触れるとこんなやつが侵入してきたよと言って非常にフットワーク軽く行動するんです。ウイルスがいた場所からこの少し離れた
リンパ球のたまり場、まあ、リンパ節って呼ばれている場所ですけれども、そこまでこうフットワーク軽くさーっと走っていくわけですね。でここでこんなやつがいましたって言って、こんなウイルスですっていうモンタージュみたいなものをリンパ球たちに見せるわけです。そうするとリンパ球たちは了解ということで、ここで臨戦態勢に入ります。この樹状細胞はすっごく大切な役目を担っているわけです。さてこの樹状細胞がリンパ節にこんなやついたよと告げ口をしている最中に、ウイルスはどうしているかというと、まあ、なんとか細胞の表面に到達して細胞の中に侵入します。侵入すると、細胞の中のタンパク質とかいろいろなものを使って自分のコピーを大量に作っていきます。そしていっぱい作られたウイルスの粒子は細胞の膜、さっき大事って言っていた細胞膜を破って細胞の外に飛び出していきます。これをですね、溶解と言います。でこの時にはですね、この感染している細胞も緊急事態を知らせる SOS を他の細胞たちに出しています。助けて、こんなウイルスが来ています、殺されそうですみたいな SOS を他の細胞に出しています。そのことで他の免疫細胞たちも活性化していきます。はい、どんどんいきます。さてここでちょっと事故の話に戻りたいと思います。先ほど免疫の仕組みには細胞が自己と非自己を見分けることがとても大事というお話をしました。ここでちょっと細胞がどうやって自己というものを認識しているのかということを説明したいと思います。細胞にはこう細胞膜があって、細胞膜も大事だよと話をしましたね。でこの細胞膜にはちょっと難しい言葉ですけれども、MHC クラス1分子という分子がぴょこっとこうついています。で、その上にこの細胞自身が作ったタンパク質を載せているという構造があるんですね。これが自分というもののサインになります。例えて言うと、名札ホルダーと名札っていう感じです。この名札ホルダーが MHC クラス1分子。この名札が自分で作ったタンパク質です。つまり私小倉加奈子の細胞はこの細胞膜に名札ホルダーに小倉加奈子っていう名札を入れて、私小倉加奈子ですって言ってるわけです。だから隣の細胞は小倉加奈子だねっていうふうに分かるといった形になっているわけです。じゃあ自分じゃないものっていうことを話をしたいと思います。今度は非自己の話です。非自己の状態には実は3パターンあります。一番簡単なのはこれですね。全くの赤の他人、つまりホルダーも違う、名前も違う、これ順天太郎って、まあ、順天堂大学だ、大抵順天太郎なんですね順天太郎っていう名札とホルダーであれば、それは私じゃない、小倉加奈子ではないってことが分かります。それからもう一つ、こっち面白いと思うんですけれども、名札をなくした場合も自分じゃなくなります。小倉加奈子っていう名札はあるけれども、名札ホルダーがなければこの名札は取れて落ちてしまいます。というわけでホルダーをなくした細胞も自分じゃない、非自己というふうに認識されます。そしてこの問題があれって書いてありますが、この状態です。ウイルスに感染した細胞は名札の名前がちょっと変になっているっていう場合もあります。名札ホルダーはまだちゃんとしてる、でも名札が小倉加奈子じゃなくて小倉加奈子になっていたりするわけです。こういった状態に免疫細胞たちがどうするのかっていうことを後でまた説明をしたいと思います。樹状細胞のところに話を戻したいと思います。樹状細胞はもうフットワークが軽くって、こんな病原体が来てますってことを近くのリンパ節に知らせに行きます。でこの知らせを主に、受ける細胞がいまして、それがヘルパー T 細胞と言います。
ヘルパー T 細胞はですね、樹状細胞のお知らせを受けてみんなを元気づけるという働きがあります。どんな細胞を元気づけるかというと、主に2種類あります。抗体を作る B 細胞と、感染した細胞を攻撃するキラー T 細胞という2つの細胞です。さあ、ちょっとここまでのところをおさらいしたいと思います。一番最初、ウイルスが侵入したての時に出てくる細胞を自然免疫の細胞と言うんですけれども、主にマクロファージ、樹状細胞、ナチュラルキラー細胞という3種類の細胞がいました。で、この樹状細胞がとっても大事な役目を担っているのは、この樹状細胞が次のヘルパー T 細胞に感染した情報を伝えることによって、この獲得免疫という免疫が動いていきます。で、この獲得免疫で大活躍する細胞が B 細胞とキラー T 細胞になります。はい、ここでですね、かなり名前が似ている2つの細胞が登場したので、その細胞についてちょっと説明しておきます。ナチュラルキラー細胞とキラー T 細胞の2つです。どちらもキラー、殺し屋という名前がついています。恐ろしいですね。このキラーというのは、同じ意味があります。どういった意味があるかというと、この感染細胞っていうのは苦しいっていう SOS を出すっていう話をしました。この感染細胞にこのキラー細胞たちはどうするかというと、自殺を促すんですね。パーフォリンっていう物質をバキューンってこの感染細胞に、打つんですね。そうするとですね、この感染細胞は自殺をすることができるんです。なんかおどろおどろしい話ですけれども、自殺することの意義なんですけれども、先ほど、ウイルスは細胞の中でどんどん増えて細胞膜を壊して、外に飛び出るという話をしました。そうすると、外にウイルスの粒子が撒き散らされるっていうことになります。で、自殺をするとどうなるかというと、細胞膜が破れないで細胞が死ぬっていう特徴があるんですね。そうすると、この細胞の中で増えたウイルスの粒子を閉じ込めたまま細胞は死ぬことができる。ということはですね、この細胞が他の細胞に迷惑をかけずに死ぬことができるというわけなんです。ねえ、けなげですよね。私はこのアポトーシスしている細胞を見るとちょっと涙が出そうになるんですけれども、そういった働きがあります。他の細胞を守るためにこの細胞は SOS を出して、自殺をさせてくれというふうなシグナルを出しているわけです。じゃあ、この2つの細胞の違いは何かっていうことを説明したいと思います。自然免疫で登場したナチュラルキラー細胞というのは、感染した細胞の中で名札ホルダーを落としてしまった細胞を攻撃します。つまり、私じゃなくなった細胞、小倉かな子という名札は持っているけれども、ホルダーをなくしてしまった細胞、ひじこの細胞を攻撃するというのがナチュラルキラー細胞の特徴になります。一方、獲得免疫の方に出てくる細胞です。キラー T 細胞が攻撃する細胞というのは、名札ホルダーは持っている、でも名札が小倉かにゃこになった変な事故を攻撃します。で、この、キラー T 細胞はですね、この小倉かにゃこというどんな変な言葉になったかっていうことも、着目しています。つまり、これが例えばですね、オクラカナコとか、オグラギャニャコとか違う名前に変化したものに関しては、キラー T 細胞は攻撃しません。その時に感染したウイルスによって変わった細胞だけを攻撃するというのがキラー T 細胞の特徴なんですね。大丈夫ですか？
獲得免疫は2段攻撃なんですね。先ほど説明したキラー T 細胞はこの感染細胞が溶解する前になんとか自殺を促します。ところが全てのキラー T 細胞がこの溶解する細胞を防げるわけではありません。溶解してしまうと、ウイルス粒子が撒き散らされて隣の細胞に感染する恐れが出てきます。こういった撒き散らされたウイルス粒子をどうするかというと、この B 細胞が中和抗体という抗体で攻撃をしていきます。このキラー T 細胞と B 細胞の連携によってウイルスの侵入広がりを防ぐわけです。ここまでのおさらいをしたいと思います。自然免疫は侵入する非自己は何でも攻撃するというのが特徴なんですね。先ほど出てきたマクロファージとか樹状細胞とかナチュラルキラー細胞っていうのはとにかく自分じゃないというふうに認識すれば何でも攻撃するっていうのが特徴です。これが自然免疫で、樹状細胞によって特定の病原体によって反応するのがこの獲得免疫になりますが、獲得免疫は特定の非自己とそれに侵された変な自己を攻撃するわけです。この特定の非自己っていうのは B 細胞ですよね。その特定のウイルスに反応する中和抗体を産生することで B 細胞はこの特定の非自己、つまりウイルスとか細菌といった病原体ですを攻撃する。でこの侵された変な事故っていうのはキラー T 細胞のことです。キラー T 細胞が感染細胞が溶解する前に自殺を促すことによってウイルス粒子が撒き散らされるのを防ぐという感じで、2段攻撃をするというお話をしました。この自然免疫から獲得免疫の流れっていうのが私たちの免疫の仕組みの基本的な形なわけです。さて、ワクチンっていうのがとても今、注目をされていると思うんですけれども、それはこの修正免疫が私たちの体の免疫の仕組みに備わっているからです。一旦感染をしたことのある病原体というのは必ず覚えています。誰が覚えているかというと、メモリー T 細胞という細胞が覚えているんですね。メモリー T 細胞は今まで感染したウイルス A とか B とか C とか D とか最近はあんなやつもいたな、こんなやつもいたなってことを全部覚えていて絶対に忘れません。次に、その病原体が入ってきた時はこのメモリー T 細胞がこんなまた同じウイルスがやってきたよという情報を素早く他のリンパ球たち免疫細胞たちに伝達して獲得免疫がすぐに反応するようになっています。いかがでしたでしょうか。これで免疫の仕組みのお話は終わりましたが、理解できましたでしょうか。ほとんどのウイルスは免疫機能によって排除されてしまう運命にあります。先ほどから登場していた溶解というウイルスの感染戦略がありました。細胞の中に入ってコピーをいっぱい作って細胞膜を破って出ていく、そういう手荒な手口でしたけれども、その場合はですね、強い免疫反応を引き起こすわけです。ですから同じ宿主にウイルスがとどまることは不可能になります。真っ向勝負ではウイルスは免疫機能に勝ち目はないわけです。よって、ウイルスはいろいろあの手この手を使って宿主の中にとどまる、あるいは広がろうという戦略を練っています。その中でもとても巧妙なのが HIV ウイルスです。RNA ウイルスで逆転射酵素という酵素を持っているこの HIV ウイルスはヘルパー T 細胞という先ほど出てきたですね、樹状細胞から情報を受け取って、獲得免疫に橋渡しをしていく大事な細胞でしたけれども、このヘルパー T 細胞に感染して、細胞の中に潜伏することもできます。そういった巧妙なウイルスなわけです。
それ以外にも様々な戦略を練るウイルスがいますので、ちょっと皆さんも調べてみていただければなと思います。メディット Q4、 免疫についてウイルスの時と同じように、要素、機能、属性、そしてらしさの型を使ってまとめてみよう。この後ですね、免疫の仕組みについてもウイルスの時と同じように、要素、機能、属性についてまとめてみたりとか、免疫っぽいものというものを少し考えてみてください。